悪霊の見分けが分かんない。ああ、なんか初めて見た。ハシム。なんか意外とこれ、リンゴを食べて怒られつか、そそのかしてきそう。マジで。あ、ゾンビマジこう出るんだけど。これ、レトロフリーだから。めっちゃいいとこ見っけだった。もののけ。1話もののけ？あ、つか、俺よく考えたら、2匹いるやつに話しかけちゃった？もしかして。はい。白鷺、中島、明美、女みたいな名前だね。あ、56円になったぞ。わかんない。やっぱそういうことか。決まってないんだよ、金額はね。ヘビ出たぞ、ヘビが。ヤブから。動いてるね、よく見たら、この敵。動く敵と動かない敵いるね。いい、18.5! マジか。まあ、結構、固定じゃないっぽい、金額は。てか今結構持ってんじゃねえの、俺。ああ、そうなの。なんかの曲に似て、あーなんかめちゃめちゃ金持ってるんですけど。回復もできるし。おい。おいおい。ゾンビはダメなんだよね。仲間にしたくねえし。固定じゃない。うん。でもなんか随分55遅れたよね。何度も。このさ、ユミコのステータスのさ、パルスイーって何？パルスイーって。パルスイート。なんかずっとついてる気するんだけど、あれ。回復、ああ、ゾンビ。あ、違う、お前か。君たち一匹だったらちょっとお金払って仲間になってもらおうかな。もうゾンビの出方も分かったし。仲間になって、だって仲間になりそうだと思う。50円ちょうだい、つって。警戒してます。はい。こら！逃げちゃった。麻痺してたら何もしてないのかな。てか、アイテムってどこにあるんだろう。アイテムってどこだ？できるよね、絶対ね。ん？メディで直せんのかな？どこにも、なんか状態が書いてないんだけど。おい、状態がないぞ。状態はこの右下を見ろってこと？回復屋さんに行くか？回復屋さんだけ。てかこれ右押しちゃうとダメなんだよ。左だと一発なんだ、多分。回復屋さん行こうか。あー、ちょっと待って。MP、あー、ダメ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 。シパーン。なんで？なんで？なんで？麻痺だ！麻痺だ！え、邪教！嘘だ！にぃー！恐ろしい状態だったんだね、結構。いたー。こっちじゃない。てか、どっちだ？これ、どこだ、これ。こっちか。間違ったから、入力がキャンセルされるんだよ、たまに。ちょっと待って、どっちだ、俺。こっちだ。たまに左とか押してもそう。マジで？ほんとだー。安い。お布施なんだ。ピシコ。違うんだよ。回復してから回復。で、いくら取られるか見たかった。中島ってなんで、なんなんだろうね。なんか中島って名前が面白い。俺回復してるぞ。おおん、俺なんか間違った、なんか。マッパー使った？あり？悪魔召喚しようぜ。対象が間違ってた。そっか、ごめん、見えてなかった。あ、マジで？あ、安い！あー、安い！めっちゃ安いぞ。あ、これ、体力1減ってたら1円なんだ。ってことは、回復し、2円、マイクロソフトじゃねえよ。マッチングポイント2使って回復したら超お得じゃん。節約術じゃんか。ってことは、もう、すごいね。便利。便利というか、迷ってな。これちょっと脇道があるかないかが分かりづらいんだけど。
いやーん、ああいう、何、ああいう、ああいう、ああいうし、あの、しびれとか、うわ、違う、間違った、ここじゃなかった、あ、パスワード、パスワードも大事っちゃ大事かもしんないけど、セーブしよう、出遅れた、いらっしゃい、パスワード長いね、意外と。浮き屋さん、浮き屋さん、浮き屋さんはどこだ、こっちか、あ、こっちだ、そうだ、わかった、見えた、違う、そこじゃねえし、またわかんなくなっちゃったよ、どっち向いてるかがわかんないんだよ、このゲーム、ここね、ゾンビのおかげでなんとかなったよ。これ防具も買わなきゃダメだね。俺もうこの RPG で一番好きなのはここなんだよね。このなんか買い集めるとき。あ、ジャックナイフじゃねえ。武器。ん？サソリムチね。あ、あるんだけど随分先なんだね。クリニック。ああ、クリニックさん。ああ、そう。へえ。多分無関係なんだ。さあ、鎖の、鎖片びら。まあ、ゾンビさえいればなんか全部変える気するけどね。でも、ナムコットって書いてないんだよね、これ。ナムコって普通に書いてあるんだよ。だから、多分ナムコットじゃない。っていうか、すでに面白いんですけど。そう、パチッ。みんなじゃないもん。この頃まだねえから。さあ、ゾンビをちょっと飼ってと思ったらこっちじゃねえじゃねえか。間違っちゃった。めんどくせえから、キャンセルするのめんどくせえから、こっちから行く。だったらこっちも一緒だ。ここがあるから。デュース。おい、ゾンビ来ない。武器が強くなったよ、これ。てか、どっちみちこいつらもう一撃なんだけど。てか、ユミコさっき何、完全に動けじゃなかったわけじゃん。そうだね。だ、今日本当はね、この時間になっちゃったから、今日やめようかなと思ったんだけど、まあ、今日お試しでやって、続きやりたかったら明日やろうかなっていうのがあった。うん、ゾンビ来なくなっちゃった。これなんか変わっちゃったな。何か変わっちゃったな。てか、これこっからでもいいからオートにしてたもん。オートはもうかなりあれなんだ。あれ、なんかこいつ強くない？なんでこいつ、あ、こいつ自体は強いやつなんだよ、元からね。どのフロアでも。でも全然くれない。マグいっぱいくれない。いやー、すげえ。へえ、そんなのあるんだね。あ、違う。宝玉がいくつあるかっていうのは教えてくんないんだね。意外と。ちょっとここの演出が長いな。ここいらねえな。もっと押したらプンって言って。押したらプンって言ってほしいよ。うぃー。もうこいつらしか出てこなかった。やべえ。ちょっと待て。武器が、武器の強さが、なのか。小島はどうした？小学生までは女の子の方が成長が早いみたいな話ですか。ゾンビが出なくなったんですけど。ノームは結構強かったよね。ほら。なんでその設定にしたんだろう。最強武器のバランスを取るためなのか。でも最後全然、なんかすげえいるんだけど。ちょっと、どうした？ノーム結構強くね？違った。よし。どうせ金くれっつんだろう。やっぱそこまで行かなきゃダメなんだね。ノームもむずいな。
仲間になりそう。ちょいちょいちょい、あ、来た。君たちか。力ない闇子か。中島も女みたいな名前だからな。なんか減らないんだけど、なかなか。しびれてんのかと思った。オートにすると結構体力、ダメージがでかくなる。あ、そうでもねえな。なんか減らないな。減ってから早いけど。オートがあってよかった。オートになってから早い早い、最後。ね、それ、そういう理由なのかな。とか、ゾンビマジ出なくなっちゃったんだけど。おい、ゾンビ頼りだったのに。すっかりゾンビが枯渇してしまった。あ、そういうことか。ウィザードリーもまさかそういう設定なの。いっぱい敵が来て、もう一匹しか出てないって。一人ずつ倒してるわけじゃない。ゼータガンの秋田爪さんね。そうなんだ。今でも手に入るようなあれなのかな。宝玉。こいつくれんな。でもこいつしかくれた記憶がないんだけど。やべ、ゾンビな。だって、ゾンビ来なくなっちゃった。ゾンビ来なくなってるぞ。ゾンビ話したことないな、それ。血相界でぶっ殺してるぞ。来なくなっちゃった。もう無理、つって。やめさせてください。よいしょ。よいしょ。宝玉くれ。来い、来ない。お前も結構来る。お前も結構くれるやつ。動く敵がたまにいるな。でも、まあ、申し訳ないですけど、ちょっと、教えてほしいんですけど、これまだ始まってないよね、このゲームね。多分。大事な、まだ、まだ始まってなさそうな気がするんだけど。ここから始まるみたいな。攻撃上げようじゃん。だろう。だから、そこまではやんないといけない。ここのボス？八階層あって、ボスがいる？そこまではじゃあやるか。ダンジョン RPG って、ああいうドラクエみたいな RPG に比べて、こう、マップ移動の時間ってあんまかかんないか。ああ、そこからやっと合成できるようになるのか。なるほど。それが始まってやっとだ。確かに。仲間一人しかいないし。てか、意外と強くなってないな。ユミコが多分攻撃力が低いんだよね、まだ。もっと武器は強くなったけど上げてないかな。てか、中島ってもしかして一番弱い武器持ってんだっけ。ちょっと待って待って待って。よく考えたら分かってねえぞ、俺。その辺。宝玉。ちょっとセーブしていい？危ない。危ねえわ。わけわかんない。ノームね。コンバッタ、探検って下から2番目だよね。ジャックナイフが一番下なの。防具を揃えたいんですけど、ゾンビがいないんですよ。そう、ゾンビやい。ゾンビ、無理。一旦ちょっとこの部屋出ようかな。こいつ強いんだよ。痛いよ、結構。痛いですね。なんかパターン変わったな、あ、違う違う。はあ。なるほど。なるほどな。あ、パッチ。なんか洋服だけパッチ。ダメだ。とりあえず曲がいいな。ケロちゃん。こっちじゃないのに。こっちでやってみようか。ほい、お前。ピンクルーパー、ローパー。
弱い。でもなんかパターンはありそうだな。これさっきと一緒だな。どういうあれなんだろう。減るね。迷う？迷う？迷う？なんだよケロちゃん。いや、ちょっと疲れてきた。マジでゾンビいなくなっちゃった。まあでも痺れてたからしょうがない。ちょっと飲もう。おお。来ない。ゾンビがいる場所どこなんだ。いや、さっきのボーナスだったな、ゾンビ。こいつら、ゾンビが一回出る場所はずっと出るという感じなんだね。同じ敵がいるとこは同じ敵がいるんだ。ゾンビがいる場所探しに行こう。でもあの入り口が結構出るっぽいんだよね。やっぱこういうとこには出ないんだよね。下上押してるだけ。ダメこれ。どっちに行けばいいか分からなくなった。戻っちゃうかな。あ、戻、やっぱここ出るね。反対側だけど。ふふい、二人でもやってるのか。やべえ、ちょっとゾンビいないと退屈だな。来ないよ。いえ、さっきのゾンビゾーンは何だったんだよ。ゾンビフィーバー入ったな、さっき。減らない。あー、これ組みながらだとね、はいはい。そうですね。初代。デジタルデビルストーリー。来ないよー。新月は？なんだって？今みたいな敵は仲間になんないんだね、ああいう中。仲間に喋れなさそうな。ここ？あー、来たんだけどー。話したいけど、もうお金には帰らんないから殺す。話せなさそうだけど。くれるわ。9マグだった。S マグじゃなかった。うん、君たちも好き。次？一回で二人倒してるこれ。中島貫いた。おお、獣。こいつをもう一匹仲間、こいつとこいつ合成したら違うやつになってする？メガテンって。同じもの2匹で違うものができる。あ、ちょっと、中島くんは装備できないの？あ、いや、できないんだ。へぇ。無理っくりがギューって。僕はこのゲームから三谷先生を知りましたが、うん。やっぱ死んじゃった。ははっ。こんなにシュッとしてんのにダメなの。中島すごいできそうだけど、クズというかなんか悪そうだけどね。なんか白い手袋して、なんか日本刀刺してそうな感じするけどね。生徒会が絶対の権力を持った学校で。3匹も来たー。ねえ。
とりあえず2匹殺して強引に仲間にする。とどめ。ああ、デビチルならできる。ああ、殺しちゃダメ、殺しちゃダメ。ああ、死んだ。同じやつなの。ああ、そうなの。ノームめっちゃくれるんだけど、何これ。仲間入りもしたかったんだけど死んじゃったね。死んだっていうか殺したよ。パッチって何ですか。パッチ、ここ大事っぽい。お前らか。ふいふい。しばけ、いや結構なんか中二設定の生徒会ってそういうメガネかけてて白手袋して日本刀持ってたりとかさ、いるじゃん。軍人かなみたいなさ、考え方が古い中二設定と、俺たちが学生時代言う角川設定と言われてるやつに近いな、それは。いじめに対する復讐、いじめっ子をしな、死なしてしまうし。面倒。面倒は、あいつか。何、周一郎だっけ。暗いの怖いよ。狭いの怖いよ。ゾンビ来ない。正直、ゾンビが来ないとお金が増える気がしない。増えた気がしない。増えてるんだろうけど。ねえ、生徒会はなんで漫画の中だとあんなにさ、なんか先生以上の権限を持ってるみたいなやつがいたり、意味がわかんないんだけど、どういう世界観なのあれ。やったやったぜ、頼むぞ。いや、まだいいけどね。でも絶対そのうち覚えらんなくなる。お、来た。クニオくんか。熱血硬派かしら。熱血高校の生徒さんだろう。あ、死んじゃった。白い学ランみたいな服って本当にあるのかな。これユミゴはちょっと戦わないで。いじめっ子の話の学校とかそんなの。確かに警戒してる。近い。あげよう。なんなのこれ。ちょっとマジノームが難しすぎるんだけど、マジでちょっと心が折れそうだわこれ。なんでこんなに難しいんだよ。いや、騎士団ってどんな服だったっけ。あ、じゃあ古い人間の考え方なのか、高橋留美子とか。ジジイババアの考え方か。いた。2匹か。ないんだ。19じゃ倒せないんだ。そうだね、確かになんか飯食うとき大変だな、なんか。麺つゆだけでやられそうなんだけど。大変だもんね。はい。これマジなんなん。やめてよ、その漫画の設定。喜んでる。仲間になったよ。そうだね、あいつだから、あいつのイメージでかいのかも。高橋留美子は元凶と言っていいの。あいつは元凶ということで。あ、ノーム弱いんだけど、さっき19殴って死ななかったやつがなんでこうなった。ノーム呼んで歩くとなんか減るんだろうこれ。え、300円持ってるぞ俺。まあいいけど。これマジ曲に疾走感なかったらかったるいゲームだったな。レベルいくつなんだか全然わかんねえ。見てみようか。
ちありそう。ステイツ、ステイト、ステイト。レベルはいくつなの？ 6。 ここでなんか横で押したら帰らされてくれよ。日本語おかしくなってきた。パッチはレベルが高いね。なんか攻撃っぽいけどね、パッチ。パンチかな。使ってみよう。あーでも、やめとこう。あーなるほどね。ちょっとそろそろ回復に行こうかな。パチってことか。 MP が十分にあるうちに回復しに行こう。眠らされることなんてあるんだろうか。楽を、あれなんか高いな。ああ MP の問題か。これはちょっと進みますか。で待って待って、俺も防具買ってねえんだけど。防具を買え、防具を。どうしようかな。買い物行ってみようか。二人分揃ってからじゃちょっとめんどくさい。ようだ。あ、ここじゃない。ここいつも間違うの。パッチ、ああ。スリープとクローズ。なんか目が閉じちゃうってこと？めくらってこと？やべ、高いんだけど。高い方を買っていくか。二人分買えるし。あ、これ二人とも持てるわけじゃないのか。あー、今なんて言われた？身につけたって言われたの。学生服に盾は嫌だな、こういう。はぁ、嘘。あ、あー、そうなんだ。口が開きませんみたいなことかな。お、つけらんない防具が結構あるね。なんで盾持てないってどういうことだ。ダメだこれ。うん。なるほど。そうなのか。セーブしよう。違う、ここじゃない。あ、違う、なんか俺勘違いしてるぞ。あれ、こっちか、こっちか。ちょっと疲れてきたわ。ヘル中ヘルメット中学生ってこと。うん、なんか魔法に関しては教えていただけるとありがたいけど、なんだって。アンカル、それもう今はないってことか。確かに海軍系は白いよね。海だからなのかな。なんでなんだろうね、海はね。海は白い。カモメの水平さん。ここから先がマップが全く分かんないから。あ、結構まっすぐだ。なんだここ、脇道はやめとこうか。ひー、あー、いいね、君いいね。いやー、減った。はい。あ、骨折は正直言ってもう押し入れの奥にしまってあるんで出せませんね。物理的に出せない。何せ俺がもう出す気がないから。俺が出す気がないってことはもう出ないってこと。あーあー、君たちか。ああ、もう仲間になったもん。君たち、なんて言われた今。悪魔の不意を、ああ、不意をついたのか。そうか、セーラー服が白い学ランのルーツなんだね。ああ、なるほどね。